んしょ、うんしょ、よくしょ、ほらしょ。今ちょっと忙しいんですけど、この謎の部隊と戦ってるにゃ。この子にまだ隠れてるかにゃ。なかったにゃ。こいつめ、こいつめ、おうちの部屋は僕が守るよ。これ遊ぶてにゃ。あ、見つけた。逃げるにゃ、こんにゃろ。おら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 。捕まえた。逃げろ。ふうしゃって。ペロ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 。さっきのもうないかにゃ。ないにゃ。あら面白かったのににゃ。あむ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 。さて次の現場へ急行します。なんかこれペロってなってるにゃ。これじゃよくないんだよね。パパし5分は大事にしないとダメだよ。さておちゃまるジャンプを披露しましょうかね。よろしく。楽勝にゃ。でもこの上にはまだ上がれないんだよね。早く大人になりたいにゃ。だからいっぱいチュールくださいね。